はい、皆さんこんにちは。午前と午後の合間のひととき、サッカーキングハーフタイムです。MC を務めます新平です。よろしくお願いします。本日のアシスタントは月曜レギュラーの立花ゆりかさんです。よろしくお願いします。はい、立花ゆりかです。よろしくお願いします。はい、そしてですね、本日から、ロシアワールドカップアジア最終予選オーストラリア戦に向けて、日本代表を応援する1週間、日本代表応援ウィークのスタートということで、はい、番組もこう1週間ですね、総力を上げて、日本代表を応援していくというところなんですけれども、初回の本日、この方に来ていただきました。元サッカー日本代表で、現在はサッカー解説者としてご活躍中の小島伸幸さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。白いとか黒いとかいろいろ書かれてどっちなんでしょう。素敵なこうね、髪の毛はね、もう現役時代からこんな感じです。ああ、いえいえ、はい、かっこいい。で、黒いのは日焼けじゃなくて肝臓が悪いんです。いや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 、すごいぶっちゃけが出ましたけど。というか、まあ今もね、サッカー携わってますので、はい、そうですよね、はい、外に出てるんで、まあこんな感じです。はいはい。まあ本日なんですけれども、まあ日本代表応援ウィークということで、ついに今週、ね、ワールドカップアジア、最終予選、オーストラリア戦ですよね、まあ、運命の一戦と言ってもいい、まあ、試合、なわけなんですけれども、はいはい、まあ、小島さんはサッカー解説者として今のお立場として、はい、このオーストラリア戦と、まあね、次のサウジアラビア戦に関わってくるかもしれませんが、うん、どのようにこう捉えていらっしゃいますか。いや、結構ね、久しくこうドキドキするような予選ってなかったですよ。まあそうですね、確かに割と、ね、あの安定の1位抜けと一番最初に決めちゃったりっていうのがあったんですけど、なんか久しぶりにドキドキしてます。そうですよね、だいぶね、これもしって考えると、はい、俺仕事あるのかなって、いろんなことを心配するようになってきちゃって最近。でもそういう意味じゃ、それこそね、2006、2010、2014と、まあ割と、はい、まあ、優しいと言ってはいけないんでしょうけれども、まあ、簡単ではないでしょうけれども、はい、比較的こう力をちゃんと出せて、はいはい、あの予選を勝ち抜けたなっていう印象はありますけれども、はいはい、今回はね、ちょっとこう、はい、手こずってるなっていう印象はありますね。そうですね、難しそう、はい、まあ、それこそね、小島さんが、まあ、後ほどお話を伺いしますけれども、はい、小島さんが現役時代に、ね、出場されたワールドカップフランス大会の予選の頃ぐらいな、こうね、修羅場というか。そうですね、そのぐらいなんかいろんなことがぐっちゃぐちゃしてますね。そうですよね。ピリピリするよね。立花さんはまあね、お若いですから、はい、はい、あのどうなんですかね、そのフランスワールドカップの時の予選とか。98です。97年ですね、だから情報ルマ、まず生まれてるから5歳とか5歳とか、うん、そうですね。ってことはあれですよね、うん、まあ、予選っていうと2006年の多分ね、予選ですかね、ドイツワールドカップの予選とかね、大黒、ね、はいはい、選手とかね、活躍されてた、ね、その辺も大きいです、はいはい、まあ、そのあたりですね、あの後ほど、過去の、日本代表のワールドカップ、ね、予選というところの振り返りも、まあ、ありますんで、ぜひあの、まあ、そのあたり、ね、知ってること知らないことはあると思いますし、うん、まあ、小島さんは本当に、ね、現役バリバリの頃のお話っていうのもあると思いますので、はい、いろいろ、ね、あの、まあ、今だからみたいなお話ももしあればちょっとお伺いできればと思います。はい、本日のラインナップなんですけども、立花さんお願いいたします。はい、本日は日本代表応援ウィークパート1、ワールドカップ最終予選激闘風プレイバックをお届けします。はい、一応ニュースをやるんですけど、まあ、これちょっと僕のまあ判断と言ってもいいと思うんですけど、もうバツッと、こっちのためにニュースを、こうしていきますんで、ニュース長くしましょう。いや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 、小島さんの話聞きたいんですよ、皆さんね、皆さん聞きたいと思うんで、はい、申し訳ないんですけど、ちょっと今日はね、特集中心で行かせていただきます。はい、はい、この番組は、ニコニコ生放送 YouTube ペリスコープで配信ということになっております。チャンネル登録フォローよろしくお願いします。そして、31日にですね、運命の一戦を戦う日本代表へのメッセージもどしどしお寄せください。それでは本日のハーフタイムスタートです。よろしくお願いします。サッカーキングハーフタイム、この番組は au の提供でお送りします。はい、ねえ、
これすごいですよ、 AU ですって。こんな見たことあります？今までこんなビッグスポンサーが AU さん、ありがとうございます。ねえ、本当かな、本当かな、これ今週本当すごいですね。大丈夫ですか？ロゴとかネットで落としてないですよ、大丈夫ですか？はい、本日のニュースですね、紹介していきましょう。ラインナップはこちらになっております。はい、あ、何、まず、うん、リリカさんの写真から。ああ、そうか。あ、はい、私、はい、はい、どうぞすいません、はい、私の今週の立花ゆりかということで、はい、はい、これあの味の素スタジアム A ネーション、いやーこれは有名なことですからね、はい、有名ですよね、はい、昨日行ってきて、やっぱなんかいつも行ってる味下なんですけど全然雰囲気が違いすぎて、そうですよね、不思議な感じがしましたね。これってお客さんどうやって入れてるんですか？どうやってコンサート、いわゆるイベントですよね、だからグランドとかのとこってどうなってるんですか？もうあの何シートって言いますか、はいはいはい、完全に引いてあるんで、うん、トラックもないですし、はいはい、でお客さん下まで入ってきちゃってるって感じですよね、はい、もうなんか変な感じと思って。そうするとでもアジスタで普通にスタンドだけで6万近く入るでしょうから、うん、5万6万入るでしょうから、はい、まあ、アリーナって考えると、ね、アリーナ席みたいな風にしていくとそれこそね10万人もうマックス、ね、下手したら行きますよね、うんうん、はい、これはどのぐらいのあのあれですか、なんていうんですか、アーティストさんというか何組ぐらい、はい、でも結構この若手のデビューしたての方とかもいますし、やっぱ浜崎あゆみさん、はい、TRF さんとか超盛り上がりましたね、はいはいはい、なるほど、はい、そうですよね、はい、うん、何曲ぐらい今回は歌ってないですよ。え、嘘歌ってないですよ。え、なんでただ見に行っただけです。あ、見に行ったの、はい、弊社のお祭りなんで。いやいやいや、なるほど、歌えないですよ、はい、まあ、昔に出たこともありますけど、ありますよね、はい、今年は普通に見に行きました。ちょっと皆さん、あれですよ、これご覧になってる皆さんも、はい、ここで歌えるように出てないんだ歌えるようにね、歌ってないから、押し上げてください、そう、本当に応援お願いしますよ、はい、お願いしますね僕の出現ですね、今のね。いやいやいやいつか出れる、はい、はい、お願いします、お願いします。今日1枚、そうです、1枚ですか、はい、はい、ニュースなんですけれども、ラインナップをご紹介する形じゃなくてどんどん行きましょうって話でいいですか、はい、はい、うん、そうしましたら最初のニュースはどれになりますか。まずはリーガからでいいんですか、はい、はい、先発の柴崎が奮闘するも交代後に失点、ヘタフェ前線実らずセビージャに敗戦、はい、ということで今日はもうタイトルだけしか言ってもらえません、はい、あの本文読みませんので、はい、記事のリンクが出ますんで興味がある方は記事を見てください、ご自身でリンク出てますんでね、出してくださいね、はい、ください、まあ、あの第2節ですね、あのリーガ・エスパニョーラ、はい、ヘタフェセビージャと対戦ということでですね、はい、0対1で、まあ、負けてしまったんですけれども、柴崎選手は、70分まで、先発でプレーしたということなんですけれども、柴崎選手、まあ、去年の昨シーズンの終盤戦ですか、はい、スペインリーグ2部に移籍して最初大丈夫かなみたいなこと言われてたんですけど、どんどん主力として、ね、うん、実力発揮してステップアップしてきたわけですけど、そこすごいですよね、はい、あのしっかりステップアップできてるっていうのがね、うん、はい、普通そのまま終わっちゃったりするんですけれども、そうですよね、まあ、やっぱりクラブワールドカップの影響っていうのは、ああいう対戦をすることでかなり彼自身っていうのがね、うん、あの成長したのかなっていう気はしますよね。なるほど、うん、はい、なかなかね、はい、本当はこうねすぐ行って、うん、活躍できるようなあの環境を整えてもらって、うん、こう行く選手は多いですから、 ああやって叩き上げていく選手はなかなか見なくなりましたからね。そうですね、うん、もうね、それこそ日本のトップクラスの選手の割にはって言ったら失礼なんですけど、はい、が、まあ、海外移籍したと思えないこう、まあ、2部ですからね、そうですよね、はい、うん、這い上がっていくっていう感じがね、すごいですよね、うん、はい、それから日本人選手でいうと乾選手が、先発したエイバルなんですけれども、まあ、相手強豪のアスレティックビルバオだったんですけどもに敗れてしまったということなんですけれども、うん、まあ、ただ乾選手も、ここに来て代表、ハリルホジッチ監督もかなり気にしているというか、はいはい、そういったところありますんで、まあ、ちょっと今回怪我人が多いんで、うん、本当にあの元気に、ね、こうシーズン通じてプレーしているイニー選手の力っていうのは、うん、ここ非常に大事になってきますよね。まあね、あのビッグクラブから2得点するぐらいですね、そうですね、そうですね、はい、はい、ということになっております。スペインリーグはそんなところですかね、はい、その次お願いします。はい、続いてプレミア、好調マンユーがレスターを下し開幕3連勝、
先発の岡崎は3試合連続ゴールならず。はい、ということで、プレミアリーグの第3節では、マンユーがレスターだったんですよね。マンユーも今年、ルーニーを放出したりとか、かなりこう変革を迎えてね、再生を誓ったチームだったんですけれども、それとね、好調だったレスターが、対戦して、岡崎選手が2連続ゴール中だったんですけれども、この試合は、ゴールならずということで、70分に先制されて82分に追加点を許して0対2という形ですね。マンチェスターユナイテッドは、3連勝という形になってます。順位表とね、対戦表が出ますよね。マンユーが唯一なんですね、3連勝。結構もう荒れてるね、これね、序盤から、はい。すごい、ハダーズフィールドすごいね、勝ち点7、ウェストブロミッチも勝ち点7、すごいですね、びっくりですね、上がってきてすぐなんだ、そうですよね、すごいな、すごいですね、はい。勝ち点0なのがボンマス、クリスタルパレス、ウェストハムということで、ブライトンは勝ち点1か、ね、と、いう形になって、アーセナル大丈夫ですか、これ、あれ ?3。無言あれ、はい、やばいですね、はい、ということで、こんな感じになっております。リバプール 4-0 ですもんね、はい。それから、そうですね、あ、トットナム良くないね、やっぱちょっとウェンブリー今年ねホームにしてますけど、あんまり良くないんじゃないかっていうね、今までのねホームグラウンドと違う、ね、グラウンドは、はい、こういうご経験とかってあります？なんかホームグラウンドが変わるってことはね、なかなか、あのスタジアムが変わるってことはなかったですけれども、はい、やっぱりやり慣れたところの方が、はいはいはい、その試合だなっていう、その徐々にテンション上がっていく、そのサイクルっていうのはあるんでね、はいはいはい、ああやっぱりそうなんですね、はい、なんか風景みたいなのもあります？なんかこう、ここの位置に立った時に これが見えるみたいな、そういうなんかこうルーティンっていうところだけじゃなくて、なんか試合の時になんかこう、ここに立った時にとか、ここでボール持った時にこういう風景になるみたいな、あのね、あの競技場によって照明の位置があるじゃないですか、なるほど、あれで見づらい見やすいがあるんで、ここはこの位置から飛んでくるとボールがちょうど照明に入るんだよねって、国立が特にひどかったそうなんですか、ひどかった、国立がひどかった、あの国立のメインスタンドの屋根の上についてるんですよ、はい、こういう風になってますよね、屋根のところで、はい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 、あれ屋根のところって低いじゃないですか、はいはい、だからあっち側からのコーナーキックナイターでちょっとふわっと上がると、はい、あそこ入っちゃうんですよ、挟まっちゃうんですよ、ね、見えなくなっちゃう、なんとなくこの辺かなって言って手出す、嘘なんとなくですか、いやだって見えないんだからあそう、あの低いところは、あの僕があの在籍してたアビスパ福岡、はい、今なんだレベル5スタジアムっていう、はい、まあ、博多の森ですね、はいはい、あそこもねこうなんですよ、割とそうですね、屋根の同じような感じ、なんでキーパー側のこっちのいくつかな、2つか3つぐらいは、はい、もうつけないでくれ、あ、そうなんだ、頼んだことあった、小島さん自ら、いやもう入っちゃうんですよ完全に、コーナー取りづらいんで、っていうのはありましたね。それがなんか角度変えられるのかなんか、あー、なるほどなるほど、うん、あるんですけど、やっぱり低いとやっぱり見づらいですね。じゃあやっぱりっていうのはあります。あれですよね、その試合前の練習とかの時にやっぱりちょっとハイボール蹴ってもらったりとかして、こうそう、入る入らないっていうのは、特に初めてのグラウンドとかだとやっぱりそういうのは、ね、うわ、そうですね、はい、はい、芝生の状態とかもありますもんね、ゴール前とかだと荒れてたりとか、バウンドがこうなっちゃうとか、市原臨海がちょっとひどくなった時があってひどいですね、市原の話やっぱ印象的だったんですね、そんだけ、あのね、ゴール前砂場なんですよ、はいはい、で取れると思って反応したら足ずるってもう、届かない、ここでこう、そう、あー、なるほどなるほど、サンタコでやられたことあります、はい、ちょっとこういう話がいろいろ聞けますよ今日、面白い、はい、次に行きましょうか、ブンデスリーガですね、はい、続いてエース&シャヒン技あり弾でドルトムントがヘルタに快勝、香川と原口は途中出場、はい、こちらの、あ、はい、そうですね、ごめんなさい、はい、はい、ドルトムントとヘルタということで日本人対決でしたよね、はい、この試合、はい、ドルトムントが、快勝したということなんですけれども、まあ2連勝か、ということですね、第2節なんで、シャヒンがねやっぱりいいですね、
これはちょっと次のエースですね、もう間違いなく、うん、次のエースがもうエースですね、はい、って感じになってます、はい。で、原口選手が、57分か、で、60分過ぎには、ゲッツェ選手に代わって香川選手が、出場しているということなんですけれども、香川選手は肩の状態はどうですかね。倒れた時見てましたけど、あ、その試合で、そうそうそう、あれどうしたのかなって、はい、意外と重傷だったんでびっくりしました。そうですね、うん、まあね、肩って結構サッカーに関係なさそうですけど、うんうん、腕振れなかったりすると、そうですね、やっぱり、うん、バランス悪くなっちゃうんで、そうですね、まあ、そういうところはちょっと心配でしたけど、でもゲームこなしてるっていうところはね、はい、すごく安心材料かなって、うん、まあ、この人いないとなかなかね、そうですね、って思うんですけどね、はい、僕真ん中よりサイドで使った方がいいと思うんだけどなってちょっと思うんですけど、まあいや言っちゃったバンバン言っちゃってくださいはい、で、うん、原口選手も、まあ、出場しているということで、まあね、この予選の中盤では4試合連続ゴールですか、うんね、日本を救ってくれた原口選手、ちょっと、ね、コンディション落とし気味でしたけれども、最近の試合では、うん、ただ、ね、このシーズン始まって少しこう、ね、試合をこなしていけばまたまあすぐ良くなると思います。うん、それよりなんか移籍の噂があってなんかこうチームの中でちょっとっていうのが、それでゲームがほら監督としてはなかなか使いづらいじゃないですか。いなくなる選手をこうねっていうところもあるんで、まあそこがはっきりしないとこうなかなかね、ゲームっていうところが難しいのかなっていう気がします。もうでも時間ないですよね、ほとんどね。8月末までですから、ですね、はい、なんでどうなるのか、まあ、出てるからどうなんだろうな、話進まないってないのかなっていう感じもしますけど、うん、はい、それから、大迫選手、代表戦前に先発復帰もハンブルガーに敗れるということで試合出たっていう、うん、これやばくないですか、これすごいですよね。公式サイトが回復力半端ないって言ったらしいこれ本当かこれ。いやだって直後の写真はだって松葉杖でしょ、うんうん、そっからどうやってすごいな。昔イランのアジジっていう選手が、はいはいはい、車椅子乗って次の日は試合やったっていうのがあれ三味線だからねあれはねもう、うん、あれ本当の回復だったらすごいけどね。大迫選手は正真正銘の不調でしたから、ここまで持ってきたということで、ね、うん、いろいろやっぱりこの短期間で怪我を治すっていうところ、うん、例えばベッカム選手 のベッカムカプセルでしたっけ、あ、酸素カプセルが、はい、ありましたね。ワールドカップ前にね、すごい勢いで治したっていう、回復力がある普通になってますけど ね、 ね、はいはいはい、低酸素カプセルとかなんとかっていうんでしたっけ、うん、はいはい、まあ、ああいったものもあったりとかしてっていうところなんですけどもね、うん、まあ出れたっていうことも良かったですし、この先のことを考えるとそこまで重症じゃなかったんだっていうことも、うん、まあ、目の前の安心感もありますし、はい、例えば来年以降本大会とかその先向けた時に、うん、まあこれぐらいで出れるんだっていうところで非常に安心材料というか、これやっぱりセンターフォワードいるいないだと随分違うと思いますよ ね、 メンバーの選考っていうところでもね、うん、うん、先日のですから代表発表の時なんかは大迫選手がやっぱりコールされた時に結構皆さんびっくりされたと思うんですよ、うん、もういやまあ27人だから僕なんかは正直なところ31日は出れないと、うん、ただ9月5日にもしかしたら間に合うかもしれないからって、でもそれでも試合してないのに出るってことなんかないよなって思ってたんですよ、うんうん、ですけどここで出てしまうっていうところですよね、フル確かに、あ、先発出場で噂にはケルンは何代表戦で使ってもらいたくないからひょっとしたら第一戦出さねえんじゃないかなんてことも言ってました。なんかそんなことも言われてたけど出てきましたね。はい、そうですね、安心です、よかったですね、はいはい、それから他の日本人選手の件なんですけれども、まあ、ハンブルガーが開幕2連勝ということで2年連続で、降格危機に陥ってたチームだったんですけれども、うん、開幕2連勝なんですけど、その酒井豪徳選手が、まあ、先ほどの原口選手と同じような状況なんですけれども、うん、移籍の噂なのかということで試合に出てません。2試合連続で出てません、全く出てません。キャプテンまでやってたんですね。そうなんですよね。なんでこれはその移籍の話は別に悪くはないんですけど、その代表戦のことを考えると、いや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 、出てくださいね、コンディションがっていうところはあるんですかな、うん、
まあ、うん、だからその遺跡の話なのか、まあ、能力的なところなのかっていうところも別にして、まあまあ、うん、出てないっていうのは結構、うん、全く出ないっていうのはどうなんですかね、うん、難しいところですよねこれ、うん、まあ今あそうかこれ後でやるんだけど長友選手の状態があるから、うん、この坂井豪徳選手がコンディションが良くないのは本当に怖いですよね、うん、はい、それから武藤選手、武藤選手もフル出場、まあちょっとね、貢献はできなかったということなんですけどフル出場で、浅野選手も途中出場で貢献演出ということで、武藤選手が、まあね、今季に関してはちょっと怪我続きだったのがようやくちょっと、ね、はい、戻りつつあるっていうのは非常に、ね、ね、代表にとっても良かったことなのかなと思うんですけれども、うん、浅野選手ですよね、去年やっぱり、うん、彼も2部リーグはい、に、まあ、レンタル移籍でチャレンジしてましたけれども、うん、まあ、一部に上がったチームで当然、レベルが上がったリーグですから補強してくる、まあ、チームも補強してくるという中で、はい、出場機会をコンスタントに掴んでいるということは非常に、うん、ね、いいんじゃないかなというふうに思うんですけれども、はい、どうですかね、この2部から1部に上がった時のこの違いみたいなところっていうと、小島さんってご経験で2部から1部はねないんですよ、はいはい、素人から2部リーグにはあるんですけどそれもすごいんですけどなかなかアマチュアから2部リーグにはあるんだけれども、はいはい、2部から1部っていうのはね、うん、これそのなかなかなかったですけど、まあまあやっぱりあのね、戦いやすい部分と、はい、ゴールキーパーやってる中では、はい、レベルが上がれば戦いやすい部分と、はい、まあやっぱり駆け引きのところで戦いづらい部分っていうのがあるんですよ、はいはい、でアマチュアのリーグでやってた時は、はい、これは相手の狙い JFL です JFL、うん、相手の狙いが分かってても、はい、そこに来るかは分からないって、そのなるほど、キックの精度が違うんであーなるほど、はいはいはい、そう、あそこ見たなっていうのは分かるんだけど、うん、本当にあそこ来るかどうかは蹴ってみないと分からない違うところに、まあ、スタートがだから一歩遅れるんですよ、はあはあ、やっぱ見てからじゃないといけないってことですね。 J2ぐらいになると選手やっぱり精度高いんで、うん、パッと見たとこ蹴ってくるんで、うん、あそこ来るんだなと思ったら先にスタート来てまたそこに来ると、はいはい、でもっと気をつけなきゃいけないのが J1 の外国人選手はあそこを見といてこっち蹴ってくるんで、あ、まあ、それはフェイントでね、もう上手でしょうけどね、なるほどね、まあ、そのあたりがねやっぱりちょっと難しいのかなっていう、まあ、キーパーとしてはね、フィールドプレイヤーのあれは分からないですよ、ただいろんな駆け引きが出てくるのは確かに、これでもあると思いますよ、実際多分皆さんサッカーをおやりになったことある方でもない方でも、うん、まあ、立場は逆にしてあると思うんですけど、要はまあ、要は素人の方というか、未経験者の方が PK でシュートしてきた時にどこに飛ぶか分かんないから、うん、読めないっていうね、そっちの競技部とかで蹴ってきちゃうともう全然タイミング合わないみたいな、はい、多分そういうね、もうちょっとレベル高い、当然高いんですけど、本人がどこ蹴るか分からないのはゴールキーパーは予測のしようがないと思う、はい、本人次第、はい、なるほどね、狙ってくれてその通りに来ればはいはい、はい、狙いが分かれば止められますけれども、はいはい、いや難しい話なんですね、 それもね、はい、その次行きましょうか、はい、続いてセリエア、インテル、イカルディの2発などでローマ撃破、先発の長友は後半途中までプレーというニュースです、はい、ということで、ローマとインテルが対戦して長友選手に試合連続先発出場なんですけれども、でインテル、まあ、絶好調ですよね、イカルディ、うん、2ゴールということで、まあね、先週も言いましたけど、まあ、人としてはどうかっていう話なんですけど人としてはどうなんだ、はい、っていう感じですよね、ただ長友選手がこれ僕ごめんなさい、ちゃんといろんなところの記事を全部読んだわけじゃないんで分かんないですけど、なんか違和感があって退いたっていう話ですよね、これ本当ですよね、多分ね、どうなんですかね、橋の張りだって言ってましたよね、ね、これがちょっと僕はすごい心配な材料なんで、いや多分ね、代表戦を見越して無理をしなかったあのかもしれないですよ、うん、それはないよね、でもね、代表戦があるからちょっと無理しないどこかっていうのはねそんなプレーはね、なかなかいない本当にじゃあ張ってたんですよね、ただね、今季は頭から使ってもらってるしね、そうなんですよ、監督のね、まあ信頼も得てるので、うんうん、でこの人がいるのといないのとじゃやっぱり日本代表チームもちょっと変わってくるので、うん、うん、まあそのあたりはちょっと ねこれは何ですか、うん、陽動ですかね、もしかしてね、うん、最近今コメント来てましたけど、ね、
アジジ的な。あ長田先生さんみたい そんな自分の 本職っていうかね、代表は一時だけど、これずっとやっていかなきゃいけないところだから、そこで、そこでアジジ的な戦法を使うかどうかっていうのはね。はい。それからセリアだと、あ、先週も話題になった VAR。なんだっけこれ何の略だっけ、ビデオアシスタントレベル、はい、で PK も直前のオフサイド見逃してどういうことこれ、PK ペナルティーエラー内で接触があって、うん、PK で主張してそれが通って、 VR で見たらあ PK だねっつって PK になったんだけど、うん、実はその前にオフサイドがあったってこと。それは人の目で見てな、ね、い 見落としたってこと。つまり今 VR でその基準、その対象となったのがエレアの接触、そうだよね、そうだよね、そうだね、サイドを見逃してしまったっていう。でもその VAR って一応そのレフリーが見逃したところをアシスタントレフリーが指摘しなきゃいけないわけでしょあれ、うん、っていうことはビデオアシスタントレフリーのあそこの部屋にいる人たちもそのオフサイド見逃してたってことなんだ。そうですね。いやまあだから結局じゃあ結局あの誤審はなくならないってことだよね。そうですね。だから結局あれなんですよ、これ僕先週ちょっといろいろ話したんですけど、うん、野球の場合って判定しなきゃいけないポイントがめちゃめちゃ多いじゃないですか、はいはい、ストライクボール判定しなきゃいけない、はい、打ったら必ずファーストだったか取ったかファールだったか判定しなきゃいけないってことなんですけど、うん、サッカーって判定しないでおこうと思えばいくらでも判定しないでおけるんですよ、うん、はいはいはい、流すってことが起きる、はい、スポーツなんで、そうすると無理なんですよ今小島さんがおっしゃったみたいに、うんうん、オフサイドかオフサイドじゃないかを、じゃあ誰がオフサイドじゃなかどうか疑惑がありますって言うのかって話なんですよ、うん、これみんなが見逃しちゃったら言う人いないんで、うん、もうオフサイドになった途端それこそテレビゲームみたいにピーって笛が鳴らないともう無理なんですよね、うん、それはやっぱり今点を取らせようとしてある程度オフサイドポジションにいる人取らないもんね、ボールに関与したってこう、はい、確定されるまでね、うん、あれ意外とプレーしてるとめんどくさいです。いやーあれ分かりづらいですよね。分かりづらいです、はい、うん、ちょっとそんな感じでね、今シーズンからね導入されましたけれど、いろいろね水位はね、あれ日本にいつ入ってくんだろう、 J リーグ入ってくるんですね、うん、いやーお金がめっちゃかかる、お金めっちゃかかるんだ、多分カメラがすごいまず必要だし、ね、分析するまあ人件費もかかるし、確かにマシンもお金もかかるんでね、大変ですよね、うん、じゃあ次あと2つですね、 J リーグ、はい、はい、簡単に紹介しましょう。 J1 ニュースです。セレッソ大阪との首位対決を鹿島が制す、横浜 F マリノスが2位浮上、はい、 J1 ニュースです、はい、ということで、まあ、鹿島アントラーズがですね、首位鹿島アントラーズがセレッソ大阪2位とね天王山だったわけなんですけれども、うん、1対0で勝ちました。勝ち切るなー、勝ち点7ポイント差に開いちゃいましたね。これはちょっと大きいかなっていうふうに思います、うん、それから3位のマリノス、横浜 F マリノスは、C 東京、と当たりまして、ウゴ・ビエリア選手のヘディングシュートで、はい、1対0、横浜 F マリノスが2位に上がったと。なんとね、なんやかんや言われながら、すごいですね、これ結構開幕ね、そんな、うん、今の順位いかがですか、小島さん、ご覧になって、これ開幕前に思い描いてたところと、まあ、まだ途中ですけど、まあ、やっぱり浦和でしょうね、うん、はいはい、常に上にいたのが、はい、監督解任もあったし、うん、っていうところでは、うんうん、びっくりしてるのはそこと、マリノスの2位はね、うん、そうですよね、うん、去年のこと考えると、まあ、監督さんも変わってないし、うん、メンバーも、まあ、外国人選手変わりましたけど、まあ、前の方が入ってきましたけどね、はい、さほどなんか変わってない印象は、そうですね、はい、だと思います、まあ、フロンターレもでもね、大久保選手抜けて監督さん変わってっていうことを考えると、うん、はい、かなり健闘してるところ、まあ、そうですね、で、ヘッドコーチの、ね、方が昇格されてるっていうこともあるんで、はい、まあ、継続路線かなというところ、意外と FC 東京がいい補強したなと思ったんだけど、うん、意外と伸びてないなっていう印象ですよね、はい、そう9位10位行ったり来たりで、うん、あのね、監督が元同僚なんで、あ、アビスパ時代の、はいはいはい、頑張ってほしいんですけどね、キャンプしてる時に取材も行ったし、はいはい、うん、その時はね、前の方は本当にこう連携調子良さそうだったもんね、うん、まあでも昨日もやっぱりチャンスはかなり FC 東京も数は作り出してていたので、まあ、あとはやっぱ決めれるかっていう感じなんですけど、現状で言うと結局大久保選手がチャンスを作って
ってることが多い、個人技でなってきてるんで、まあ決める人が前に、だからもう一人いればいいって、大久保が、うん、そうですね、めっちゃ言わないです、まあ、普通考えたら宇高選手前にいるんで、うん、前田選手もいるんで決めてくださいよっていう感じではありますけどね、はい、ということで、ねセレッソ大阪が、まあ、5位まで落ちちゃったということで、ね、うん、結構予想外だったんですけれども、下の方はどうですか、アルディージャと広島、サンフレッチェ広島、が1対1でした、ね、はい、パトリック選手がかなりいいですね、うん、なんで勝ち点をちょっと積み重ねつつあります。なので結構詰めてきた、意外とね、その下の方は、うん、広島の調子が上がっちゃうと多分13位のエースパルスとか、はい、もう下手するとベガルタぐらいまでは、ベガルタはもう29まで行ったんであれですけど、確実に13位ぐらいまでは、あの巻き込まれた感はありますね。混戦になりそう。大体40くらいですか、勝ち点の、そのポイントで言うと現状18チームだと30代の後半っていうのが、まあセーフティーリードっていうところなんで、まあベガルタも今後試合のね勝ち点の積み重ねによっては巻き込まれる可能性は、ベガルタはそのコンサドーレとだったので、かなり負けたのはちょっと、そうなんですよね。で逆に言うとコンサドーレはこれ勝ったことによって23ポイントまで伸ばしてました、はい、でこれもし負けてたとすると16位だったってことなので、うん、はい、ちょっとね難しいところでしたけどね、はい、時間がないということで最後、はい、もう時間ないんです、 J2 の、はい、J2 です、はい、はい、好調名古屋が横浜 FC との打ち合いに敗れる、首位湘南が独走体制にというニュースです、はい、はい、ということで、まあ、名古屋なんですよ、得点をものすごい上げてて、今回も複数得点を上げたんですけど、ちょっとやっぱり失敗が前回の試合で1失点で済んでたんで、うん、ちょっと守り良くなったかなと思いきや3点取られると、まあ、とはいえ、まあ、あの横浜 FC はかなり攻撃力あるチームなんで、うん、まあ、難しい試合だったと思うんですけれども、アビスパ福岡も、水戸ホリホックに引き分けてしまって、ちょっとベルマーレが勝ち点差を広げたかなということなんですけども、うん、小島さん J2 はどのようにご覧になってますか？ J2 は、まあね、上2チームが両方とも、はい、OB なんでもうそのまま頑張れってで、なんとね、あの最下位もね、あ、最下位も私が所属してて、ね、上と下でね独占してるっていうところではね、うん、あの湘南とザスパの草津は見に行ったんですけど、あ、はいはいはい、いや、やっぱりあのなんて言うんだろう、あのチーム相手にキーパーがミスしちゃうと、そうですね、うん、はい、難しいかなっていうところはありましたよね。そうですよね、うん、喜んでいいのやら、どうやら、うん、複雑な感じで帰ってきましたけど。はい、まあ、ただ勝ち点はかなりね、3位以下のところはまだまだ、うん、姫 FC ぐらいまで、ね、勝ち点40とか詰まってますね。アビスタ引き分けちゃったんでね、ちょっと詰まりましたよね、はい、そうですね、3位との差も、うん、まあ、グランパスがね、まあ、まあ足踏みしてくれたんで助かってますけど、まあ、ただグランパスはね、やっぱり点取れるチームなんで、はい、ガガガガッとこう連勝っていうのもね、はい、絶対してくるような気はするんでね。なるほど、そうですね、うん、まあ、徳島と長崎が今年調子いいです。横浜 FC も久々にかなり上の方に来てますんで、うん、まあ、ベルディもですよね、こういったチームにちょっと頑張ってもらってね、いろいろ盛り上げてもらいたいなというふうには思いますよね、うん、プレーオフなんか特にね、今まで出てないチームが出ると非常に面白みがありますよね、うん、はい、ということで、ニュースは締めたいと思います。以上、本日のニュースでした。ありがとうございました。そんなに走れる、どうしてまたすぐに立ち上がれる、僕たちの声が聞こえるの、泥だらけで進んで傷だらけでもがくの、交わしたわけない約束、守ることのために走る、はい、ということで、本日の特集、ごめんなさい、時間がちょっと押してきつつあるんですけれども、日本代表応援ウィークパート1、ワールドカップアジア最終予選激闘区プレイバックをお届けします。改めて本日のゲストの小島伸之さんです、よろしくお願いします。
まあ、小島さんのプロフィールということなんですけれども、はい、大学卒業後 JSL、まあ日本リーグって言っていいんですかね、日本サッカーリーグですね、日本サッカーリーグ、はい、はい、藤田工業を経て、1994年にベルマーレ平塚でプロデビュー、翌95年に日本代表に初選出されると、98年ワールドカップでは最年長選手としてワールドカップ初出場のチームを支えました、うん、2006年の現役引退後はサッカー解説者として活躍されていますと、1988年ですかね、 JSL の藤田工業に、入団されて、はい、ベルマーレ平塚にチームが変わりまして、はい、で99年にアビスパ福岡に移籍、はい、2002年に先ほどもお話ありましたけどザスパ草津、はい、今現在のザスパ草津群馬ですね、はい、に移籍されて2006年現役引退と、日本代表では95年から98年の間の、まあ、4年間ですかね、プレーされたということなんですけれども、うん、これでもすごいですよね、その最初に藤田工業に入られたところから、はい、で J リーグ94年にデビューされたところからのワールドカップ出場までのこうすごいこのなんていうんですか、この上り坂、あこんな感じだったのが一気にバンと忙しくなりましたですよね、はい、ねこれ大学で出られて藤田工業に入られるっていうチョイスってこうどういう、これは恥ずかしながら大学が、まあ、5年行くことになりました。あ、なるほど、はい、なるほど5年行くことになって、はい、まあ、ある程度その、うん、お声掛けをいただいてたんですが、あ、そうなんですか、はい、1年伸びるということで、あ、だいぶこう、そこのところが、はいはいはい、少なくなりまして、選択肢が絞られる、まあ、ただ高校の時からその声をかけていただいて、ね、もらってたその藤田工業さんに、はい、まあ、お世話になることにして、なるほど、まあ、大学5年の時は、藤田で練習をして、まあね、残りの授業を京都にちょっと通わせてもらったりっていう、まあ、そういうことをさせていただいてたんで、その頃ってでもまだ J リーグに参加するしないみたいな話っていうか、J リーグ自体がなかったんですよまだ、まあ、当然話も当然、ね、何もなくて、はいはい、で僕が、その藤田に入って1年か2年目ぐらいですかね、はい、プロリーグの話が本格化、はい、ね、はい、なってきましたよね、はい、はい、そこから、まあ、ベルマーレ平塚が、まあ、1年遅れで J リーグに昇格して、はいはい、日本代表にすぐ選出されたということだったんですけれども、まあ、日本代表に95年デビューされて、まあ、はい、まずこれ今日第1弾ということでお聞きしていきたいんですけど、日本代表としてワールドカップ予選を戦うことということで、うん、なんか我々からすると、はい、まあ、毎回毎回ワールドカップ予選って当然日本は参加するわけじゃないですか、はいはい、FIFA に加盟してますから、はい、なんですけど、その選手としてやっぱり日の丸をつけてピッチに立つっていうこと自体が、うん、まあ、ワールドカップ本大会はそうですけど、予選ですらやっぱり限られた本当にすごい人たちが経験できることだと思うんですよね、うんうん、でそれってやっぱりサッカー選手としてどういう、こう初めて例えばワールドカップ予選ピッチに立たれた時のお気持ちだったりとか、うん、どういう皆さんモチベーションでプレーされてらっしゃいますか。僕は残念ながらワールドカップの予選で1試合も出てはいないんですが、予選の試合、はいはいはい、やっぱり選ばれて、はい、そこで結果を残さないとワールドカップに出場できないっていうところでは、すごくなんて言うんだろう、出てないけどすごくプレッシャーがあったのだけは覚えてます。で特に僕らの98年の時の予選っていうのが、はい、まあ、特別な事情があった。でそれはもう94年のドーハの悲劇があって、はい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 、2002年にはもう本大会出場は決まってる、うん、そうですね、っていう中で、はい、一度も出たことないチームが、はい、そうです、予選なしで出るっていうのはもう絶対あってはならないというプレッシャーもありましたし、はい、で94年のね、やっぱりドーハ以降サッカー その注目度っていうのはその日本の中ですごくこう大きくなりましたよ ね、 そうですね、はい、っていう中でその日本代表っていうところでプレーする責任っていうのはすごくこう大きかったなっていう気がしますね。日本を代表するサッカーチームの一員っていうね、目に見えないプレッシャーっていうのがすごかったような気がします。それはやはりあれですよね、それこそまあ親善試合とかそのカップ戦、はい、招待カップというか、そういったね、日本代表の日の丸つけてピッチでプレーされていらっしゃると思うんですけども、はい、そういったところとはもう比べ物にならないというか、いや違いますね。全サッカー選手 その目標っていうのはやっぱりワールドカップで、うん、ワールドカップの優勝っていう、うん、でそこのための予選ってなると、はい、やっぱりフレンドリーマッチとはもう
格段に違う緊張っていうのもありますし、結果を求められるっていう意味では、うん、あのすごく責任は重いなっていう気がします、ね、そうですね。だから本当にこういうお話聞くと、うん、本当にね僕らも全力で応援しなきゃいけないなというか、うん、一緒に戦わなきゃいけないなっていう気持ちに本当に改めて、うん、なら単純にテレビね見て今日ワールドカップの予選だとかって言ってっちゃダメなんじゃないかなっていやいや本当にでも楽しむ人たちはそういうあれでもいいスタンスでもいいような気がするし、ねはい、あの興味ない人も日本が出るからって言って、はい、あの楽しみ応援しようっていう感じでもいいと思うんですよ、はい、とっかかりは、はい、でそれを見て感動してくれて、サッカーにどっぷりはまり込んでくれると、はい、非常に我々も嬉しいというね、はい、まあ小島さんもやっぱりそう思ってらっしゃるということは現役の今、ね、まさにワールドカップ、ね、予選に臨まれている日本代表選手たちは当然、ね、そういう思いで望まれてるっていうことですよね、うん、海外リーグでプレーしてようが、うん、チャンピオンズリーグに出た選手だろうがやっぱりワールドカップ予選日本代表日の丸つけてプレーするともうそこは全然違う緊張感の中で戦ってるっていう、話で、まあ期待値がね、はい違ってきますのでね、はいはいその次なんですけれども、まあ、やはりねちょっとお聞きしておきたいのは98年の、ねはい、メンバーということでジョホールバルですよ、はいはい、やはりその直前の先ほどね歴史的なアジジ選手イランの、ねうんアジジ選手のお話もありましたけれども、まあ、この番組でも、まあ、ちょっとまたお出いただけたりとかお話聞いたりしてる、まあ、岡野さんにもお話をお聞きしたことがあるんですけれどもやはりちょっと、うん他の方からどういうふうにそれをあのジョホールバルをご覧になったかっていうのもやはりお聞きしたいんですけども、うん、あの試合の緊張感っていうのは、まあ、それこそ本当にまたさらにそのスーダン上みたいなそういう感じなんでしょうかね、うん、いやただね一つは、はい、そのあそこに至るまでがすごく大変な道のりだったんですよ。そうですね、はい、まあ現状の日本代表とちょっと似てるところもあって、はいねはい我々が残り3試合を残したところで UAE が2位、はい、で3位が日本、はい、で勝ち点差が1ホームでじゃあ UAE と直接対決、うん、で勝って逆転勝ち点を逆転しないといけないっていうのが、うん、もう絶対条件だった、はいはい、試合を引き分けたんですよ国立で、はい、ロペス選手が、ね、ゴール決めてくれたんですそうこれで勝てると思ったらこれね、今てまた、同点シュートを決められてね、はい、ここのね、もう本当にこの韓国のところからですよ、そうここのまあ、だって3勝しかしてないんだもん、でも負けほとんど負けなかったですね、本当に、はい、これでも本当に総力戦ですよね、最初やはりその、6対3に取ったときに、まあ、ちょっと点数取られすぎたけど、はい、カズさん4点決めたし、うんね、中田選手も決めたし、ジョー選手も決めたし、これ、いけんだろうっていうところから、アウェーの UAE を0-0で帰ってきて、まあ、しょうがないというところもありつつ、やっぱり国立、はい、3戦目の国立が韓国、はい、で山口元弘の芸術的なループシュートで先制して、そうですね、それをね、はい、逆転負けされしたあたりからね、ダメージ大きいですね、うん、これ。で、そのまま中央アジアに乗り込んでいって、この2連戦ですよね、はいはい、カザフ、ウズベキの2連戦がアウェーアウェーだったんですけれども、うん、ここでね、第1戦、その引き分けてしまって、1点リードのところから追いつかれたのかな。はいはい、で鴨さんが更迭されて、ねはい、監督が変わったんだけど、はい、ウズベキは今度は追いついたのかな、ギリギリで。確か、1-0 で。そう。で、負けないで帰ってきて、うん、なんとか首の皮がつながっての UAE 戦だったんです。そうですね。で、これ勝てばっていうところで先制して追いつかれて、はい国立が、大パニックになって、そうですねはい暴動が起きたんです、うん。サッカー業界で初めて。はいはいはいどんな暴動が起きたの？いやいや、バスの周りに、うん、周りっていうか、国立の外、まあ、内側には入れなかったんですけど、はい、パイプ椅子飛んできて、卵が飛んできて、はいうん、数が出てって、なんかそう、怒鳴り合いみたいになって、ね、パイプ椅子は分かるけど、卵はお前ら用意してきたの、うん、っていうね。なぜ卵が来たかっていうことを冷静に考えたときに、お前ら投げるつもりで仕込んできやがったなっていう。もう負けも計算してんじゃねえか。そう。それちょっとね、許せないですね。ただ、バスの中から、バスはもう全然出られなかったんで、はいはい、一度僕らは、ドレッシングルーム控え室に戻って、はい、これね本当はまあ言っていいもんだろうかどうかだろうかそっち側はもう使えなかったんで、はい、逆の裏の出口に全部タクシー呼んで、はあはあはあ、で何人かずつで、うん集合場所、うん、まあ都内のホテルのところに、はい、戻したんですよ、うんうん、あそうだったね、うん、それぐらいなんかすごかったですねでその時の帰りっていうのが僕ね浜松町から電車で帰ったんですよ、はい、神奈川の自宅まで
でその時に俺浜松町で絶対刺されるって思ってたの。そのぐらいなんかすごくプレッシャーだったですよ。うん、まあこのやっぱりワールドカップ予選って、その前回までのドーハってセントラルの開催だったので、一国集中開催ですからね。22人選んで、はい、まあ、当時22人ですね、はい、22人選んで、はい、ドーハでやりますって言って、はい、その22人って高ざるを得なかったところが、うん、この大会からやっぱりホームアンダーウェイになったところによって、はい、どんどんやっぱり新しいヒーローというか、うん、ね、ベテランの選手、例えばこれカザフスタ戦の 4-0 のあれ入ってないからね、これ最後韓国のチェーンに勝った次のやつ、今の、うん、今日そう、それ入ってないから、これないと、これないと大変だからね。これね、あの中山さんとか帰ってきて、はい、また帰ってきてゴール、ね、決めるとか、北澤さんがまた代表に復帰するとか、そうですね、やっぱそういう、はい、これまで日本代表で本当に活躍した選手の総力戦ですよね、うん、あのまあ、ロペス選手帰化してこの3試合連続ゴール決めるとかっていうのを帰化を待って満を持してロペスが出てきてっていうのもありましたしね、はい、うん、本当にすごい、 いやもう試合ごとに、ね、前の選手が変わったりいろいろでした ね、はい、そうですね、でオリンピック終わって中田が入ってきたとかね、はい、そうですね、うん、はい、ドーハのと、あ、ドーハじゃない、ジョホールバルの試合なんですけど、はい、これ岡野さんのやっぱりお話とか、ね、我々の、うん、まあ、あのサッカーキングでもいろいろお聞きして、はい、なんですか、まあ、今まではずっと出してくれと思ってたけど、あの試合だけは出たくないと思っちゃったみたいな話とか聞いてたんですけど、うん、ベンチの雰囲気とかっていかがでした？ベンチっていうかね、僕はその登録が20何人までの代表選手27、8人連れてったんで、あ、なるほどなるほど、はいはい、その登録外になったんですよ。あ、ははは、なるほど。で平野とかね、あの、はいはいはい、平野高校とか、あのアクレディを持ってベンチのすぐ後ろのスタンドで観戦なんですよ。でもう絶対にやってくれっていう感じで、はいはいはい、でまあ試合はね、こう流れ流れて延長戦入るんですけど、はい、そうですね、延長戦入った時にベンチがあって柵しかなくて、うん、でスタンドなんですよ、はいはい、でもうみんな誘ってもうベンチの裏行こう、大丈夫なんですかそれ、柵降りてアクレディ、もうだからベンチの裏と、はい、あのスタンドのこのぐらいの間にみんなバーッと、あのちょうどあの開きがあったんで入ってって、はい、でもう V ゴールだから、はいはい、いつでも行けるようにしとこうっつって、はいはい、うん、わ、すごいポジティブですね、そう提案を探したんですかそれ。V ゴールだし、もうすぐみんなに駆けつけられるようにしとこうっつって、はいはい、これでもどうですか、あの試合実際延長入って、はい、あのあれ多分アジー選手ですかね、外したの本当にやっ、ダエーかなんかがね、カウンターで一発、ゴールエリアの手前から浮き玉を上に外してくれたんです、はいはい、あれとか見ちゃうと、うん、もう本当終わったかなみたいなところもやっぱあったじゃないですか。もうね、うん、その流れ的には日本でしょ、はい、同点に、ね、はい、あのロペスとジョー・ショージを投入して2枚変えて、はい、で2枚変えて、はい、で同点にしてジョー選手のヘディングシュートでね、はい、追いつきました、ね、追いついて延長に入ってって、はいはい、で延長の前半にビッグチャンス何回もあって、はいはい、うん、もうあの時に V ゴールだから入ったら終わりだから、はい、みんなでなだれ込もうとして半分ぐらいリードしてるんですよ。岡野が行った時点でこうやって行ってずる行ってずるっていうのを3回ぐらいやって、もう岡野岡田さんも言ってたけど、後ろであのバックアップメンバーもみんな言ってたからね。本当総力戦ですね、うん、あれでも最後決めたのが俺岡野でよかったなと思いますよ。本当ですか、うん、本当に、はい、まあやっぱりでもこの長い、期間、本当に長い1年近い間 ね、まあ、はい、そうですね、やっぱり本当に初めてのワールドカップ、うん、まあ、皆さん本当に分からないことだらけで戦うわけですよね、うん、ワールドカップ出た選手一人もいないんですから、うん、監督さん含めて、だから予選を勝ち抜けたっていうのがないんで、あのどういう風に戦ってその精神状態を維持していけばいいのかっていうのはね、なかなか難しかったですけれども、はい、まあいろいろとでもドーハからの教訓っていうのはね、いろんなところであったとは思うんですけど ね、まあそれにしてもやっぱりあの出なきゃいけないっていうプレッシャーの方が僕の中ではすごかったですね、うん、なるほど、だから本当にジョホールバルの試合が終わってホテルに帰った時の安堵感っていうのはなかったです、はい、うん、丸1年緊張しっぱなしみたいな、はいはいはい、俺出てないんですよ、はいはい、試合出てないんだけれどもすごく緊張して、あのすごく解放されたことにすごく喜びを持った、その出たっていうよりも、うん、その緊張感からもう解放されたっていうのがすごく嬉しかった。なるほど、へー、
まあ、だから喜びはあの時は爆発しましたけど、うん、もう嬉しい嬉しいでずっといるわけじゃなくて、本当一段落するよ、ああよかった、その結果もそうなんだけれども、うん、すごく嬉しいのは嬉しいんだけど、ほっとした方がすごく大きかったような気はしますね。はい、ありがとうございます、うん、はい、その後は、はい、どうしようかな、これちょっと、日本代表の、まあ、ロシアワールドカップの予選、うん、まあ、はい、ここまでということで、はい、資料も用意させていただいているんですが、うん、はい、今回は特にこれ最終予選ですよね、あの話としては、うん、なんですけれども、まあ先ほどのそのところから言う と,、うん、ジョホルバルのところの話から言うとね、勝ち数で言うと 1,2,3,4 も5回勝って、はい、結構勝ってるよなっていう感じなんですけど、うん、まあ一つは上と下っていうのがはっきりしてるんで、そうですね、あの特にサウジアラビアなんか下に取りこぼしないんですよね、そうですね、はい、うん、で上と の, その直接対決って成績出てないんですけど、はい、しっかりと上で勝ち、あの下で勝ち点を取れてるん で、ね、はい、サウジアラビアはやっぱり成績が伸びてるっていうところ、そうですね、サウジアラビアは3位以下のチームとは、4位以下のチームとは、全て勝っているというところ で日本とオーストラリアっていうのは意外とちょぼちょぼ落としていて、うん、そうですね、でもサウジアラビアとか上の方でまあなんとか戦績はあの勝ち点はあの出せてる、でそれが出せてないのが UAE なんかは、あの下には勝ってるけども上にほとんど勝ててないっていうところで勝ち点が確かにそうです、うん、伸びなかったっていうところでは、はい、まあまあやっぱりあの UAE の UAE 戦の負けっていうところと、うん、まあ一番痛いのは前回の引き分けでしょうね、あのこれで多分大きくそのこの2試合の戦い方っていうのが変わっちゃったっていうところがありますからね、まあ、イラク戦勝ってさえすれば、しかもアウェーのね、うん、テヘランですか、これ中立地だったので、はい、テヘランでやったんですけれども、まあ、ここ1対1で分けてしまったということで、この2試合上位対決必勝と、うん、2戦必勝という形になってしまったということがかなり厳しい要因ということなんですけれども、うん、まあ、だからオーストラリア戦アウェーの引き上げ、はい、まあ、皆さんいろいろあのねご意見はあるようですけど、はい、あるとは思いますけれども、はい、アウェーでオーストラリア上位チームに引き分けでホームで勝てばっていうところでは、うんうん、あの戦い方は良かったとは思うんですけど、はいはい、UAE とやっぱりイラクのところで勝ち点を落としちゃったっていうのは誤算なのかな、ね、まあ、仮に UAE で落としたとしてもあのイラク戦はアウェーとはいえ勝てたゲームだったかなっていう気はするんですよね、うん、はい、なるほど、うん、まあ、ということでそのオーストラリア戦なんですけれども、うん、まあ、やはり日本がその戦績としては、まあ、ゴールに近いところではあるんですが、はい、ワールドカップ予選では1回も勝ったことないんですよね、はいはい、日本は、はい、で、まあ、アジアカップもまあ引き分けということですから、あの、PK、あ、ごめんなさい、アジアカップは延長戦なんで、うん、まあ、引き分け扱いという形なんですけれども、まあ、これ今のオーストラリア、はい、まあ、だいぶ選手も変わってきていると思うんですよね、若くなってきましたよね、はい、我々が知ってる人もまだ何人かいますけれども、2006年とか本当に痛い思いを、うん、痛い目を見させられた頃に比べるとだいぶメンバー変わってきたんですが、はい、まあ、それでもかなり、ね、強さ維持しているというところなんですけども、はい、どういう戦い方を、まあ、ホームなんですが、はい、日本はしていくべきでしょうか。あの一つはオーストラリア側から見ると、はい、確実に最終戦がタイで勝ち点3が計算できるっていう中で、うん、ここへ乗り込んでくるわけなんですね、うん、はいはい、でここで負けなければサウジと日本が最後直接対決なので、うん、はい、ここは引き分けられれば最後勝ち点3取って自分たちはいけるっていう、うん、はいはい、そういうチームをお迎えしての試合なんですよ。そうですね、そうですね、はい、日本はちょっと後ろが結構きついですからね、はい、かといって、はい、かといって相手が頭からドン引きして引き分けに狙いで来るっていうふうには思わない方がいいし、先制点を取ればオーストラリアはすごく優位になるのは間違いないので、そこはやっぱり与えたくない。で、どういう入りをしてくる、もう立ち上がりの15分ぐらいバーンと来て、まあ、ね、1点取ってグッと引き込むのか、うん、頭ずっと引き込んどいて、うん、日本が出てきたところを、うん、あのカウンターでスコーンと行くのかっていうのは、はいはいはい、やっぱり何を考えてくるかっていうのは難しいとは思うと。読むのめっちゃ難しい。いや、もう入り方で決まっちゃうところはある。ただ、うん、日本の選手としては90分のトータルとして最終的に相手より1点だけ上回ってればいいっていうね、要するに相手が出てくればしっかり、はい、あの受けなきゃいけないし、はいはい、
あのその辺のチェンジペースをよくやってくるチームってあるじゃないですか、はいはい、特に南米とかね、はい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 、ずっと引いてたんだけど、はいはいはい、後半の頭15分だけバーンと出てくるとか、そういうところには対応しなきゃいけない。なるほど。で90分の中の大多数を相手にこう支配されていても、うん、最後の最後で1点取って勝てればそれで決定なので、うん、まあ、そのあたりをどう冷静にこう、うん、彼らがあの90分の中で戦えるかなっていう、うん、感じはしますね。それはもう監督の指令もそうだけれども、はい、選手自体がやっぱり受け取り方ですよね、うん、はい、予選ってやっぱり通過すればいいあれですから、そうですね、まあ、フォームでいい試合も見せたいんだろうけれども、はいはいはい、うん、そこじゃなくて結果を出すことっていうことにすごく重きを置いてほしいな。まあ突破が大前提ですからね、はい、まあ、ただ戦績としては、ね、勝ちがないっていう中ではなかなか厳しい試合だと思いますけど、はい、僕は力だけをちゃんと出せれば、うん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 、勝てるような気がする。なるほど。でホームのオーストラリア戦の方がアウェーのサウジアラビア戦より勝つ確率っていうのは高いような気はしますね。なるほど。あのサウジアラビア戦、これね、サウジアラビアの人にはすごく失礼な言い方になってしまうんですけれども、はい、実力であれば日本は絶対勝てると思います。アウェーで言っても、はいはい、ただそれ以外のところの予測不能な事態っていうのが非常にこうサウジアラビア大きいなっていう気がするんですよ。メンタル的にも、メンタルもそうだし、まあ、これはまあ放送があるので言えないですけど、某オリンピックの予選の時も、はい、全日本の選手が体調を崩してサウジアラビア、もう下痢やら吐き気やらでそれを押してゲームをやったっていうことを考えると、うん、ここで決めておいた方が僕は無難なのかな。そうですね、ね、はい、メンバー出ます？27人、うん、ちょっとキーパーソンについて最後というかお聞きできればというところなんですけれども、はい、うん、まあ、現状その27人、メンバーが発表されていますけれども、うん、どう、まあ、小島さんなのでゴールキーパーについてっていうことでもどうかなって。まあ、はい、まあ、川島はね、ヨーロッパでずっと長いことやってますし、はい、ここ何試合かのパフォーマンスを見るとやっぱり川島は日本でかなりいいなっていう感じはするんですよ。ちょっとやっぱりメンバー見て、うん、東口選手、中村選手もやっぱりいい選手ではあるんですけど、まあ、ここで任せるかどうかっていうと、経験っていうところではね、もうそうですよね、うん、川島でしょうね、はい、うん、予選の経験もやっぱりありますし、うん、本大会での経験っていうところも、ね、もっとこう厳しい試合っていうのもあったでしょうから、そういう意味では川島っていうのは頼れるのかなという気がしますね、うん、あとは、うん、そうですね、こういう試合で、まあ、まあ当たり前って言ったら、ね、キーパーってどうしてもそういう仕事じゃないですか、うん、当たり前にミスをしちゃいけないというか、うん、ビッグセーブももちろんね、求められるところあると思うんですけど、いや普通に取るべきものを取ってくださいと、はい、ミスしないでくださいと、やっぱりそういうところですよね、やっぱり、まあ、本来失点にならないようなものが失点になるとチームへの動揺っていうのはすごく大きくなるので、はいはいはい、ビッグセーブしてくれるには越したことはないんですが、はい、ギリギリのボールはもう選手もね、入ったらあれはしょうがねえよなって思うんですよ。それより真ん中をトンネルされる方がショックがでかいです、はいはいはい、同じ得点だったら、あれはなかったものだっていうものがずっと引きずりますから、そうですよね、そうですね、で、そう考えると、まあ、川島選手、すごくこう安定してますので、はい、いいのかなっていう気はしますし、まあ、彼だったらやってくれるだろうというね、うん、まあ、それとあの鬼の形相ですよ、はい、怖い顔してます、はい、何より怖い気迫がありますよね。そう、あのプレーダメだったんだっていうのがもう一目瞭然じゃないですか、後ろから言われたら、はいはいはい、ね、そこがもう大事、うん、まあ、そこはね、やっぱ川島選手もそうですし、長谷部選手もね、戻ってきますから、うん、やっぱここをなんとかベテラン2人がやっぱ締めてもらいたいところですよね。まあ、経験のある選手がね、戻ってきてるっていうのが非常にいいことですし、また本田がね、やっぱり試合こなせたっていうのが大きいと思いますよ、僕、ね、うん、やっぱり本田選手ですよね、ここは多分、はい、これね、僕は J リーグのチームでやってた時ですけど、はい、その対戦相手のエースが
やっぱり嫌なんですよ、うん、その2回目にエムボマが来た時に、はい、まあ、そんなに体のキレもない、はいはい、でもねいるだけで嫌なんです。あ、でそこがもう体のそのキレが悪いからって交代になった時にどんだけホッとしたか、あーゲームがすごくやりやすくなった。だからね、そのなんとかって言われてますけど、やっぱりああいうね、ホンダの存在っていうのは相手チームにそういういろんなことを考えさせるにも絶対いいんだ、うん、みたいなところありますからね、だからまあケイヒル怖いって書いてあったけど、はい、ケイヒルがいるだけで嫌ですもん。ちょっと嫌ですよね、やっぱちょっと嫌でしょ、トラウマありますよね、ちょっと嫌でしょ、それと同じですよ、うん、だからホンダとかね、うん、やっぱり香川とかああいう選手がいることっていうのは相手も嫌なはずなんですよ、うん、なるほどなるほど、うん、小島さんで言うとやっぱあのエムボマに、エムボマにすごいボレーシートを取られますよ、あのイメージがあるんでねそう、あのボレーシート、皆さん分かってないと思うけど、あのよく見られる ボレーシュートは必ず俺なので、あの俺を見てる人はね、あのエムボはすごいなって思うんだけど、うん、やられた俺っていうのはあんまり見てないからね、はい、あ、小島さんなんですかってよく言われること多いんですよ。ああ、はい、そうなんですね、結構多分この番組見てる方はエムボマといえば小島さんみたいな、はい、もう似合いコールみたいな感じになってると思うんですけど、あれがねもう絶対来ないと思ってたんで、うん、あの反応の仕方がね、もうマリオジャンプみたいな、ピョンって全然取る気ない感じだもんね、あ、もう取れないっつって打たれた瞬間に、うん、すごい弾道でしたからね、あれ、うん、本当にあれをね、だからあの体勢からこっち持ってこられる人いないですから、うん、日本に。でもやっぱりそういうね、あのところが今のお話ですとあって、うん、まあ、ベルディで例えばプレーしてもうちょっと微妙重たいなみたいな、うん、ボマ選手でもいやこれでなんかミドルがミドルが一発来るんじゃないかみたいなのが、うん、まあ、あって、それがやっぱ本田選手の、まあ、フリーキックなりミドルシュートなり、うん、ね、ドリブル突破なりにやっぱりあるということですから、うん、やっぱりそこにマークが集中してケアされればされるほど、うん、他の選手がやっぱり楽になってくるっていうのもありますしね。なるほど、そうですね、うん、はい、分かりました。ということでですね、はい、もうあと1時間ぐらい話聞けるんですけれども、時間になって やめてください。しまいましたので、うん、ちょっと本日はね、これで締めさせて、いただければと思います。いや、もう終わりなんだ。はい、もう1時間経ったんです、はい。そうなんです。はい、ということで、日本代表応援ウィークパート1、ワールドカップアジアよ、最終予選激闘プレイバックでした。ありがとうございました。はい、走れる、どうしてまたすぐに立ち上がれる、僕たちの声が聞こえるの、泥だらけで進んで傷だらけでもがくの、交わしたわけない約束、守ることのために走る。ちょっとすいません、あったかい中に僕の聞きたい話を、個人的に聞きたい話を、個人的に聞きたい話をね、本当にね、ワールドカップ本番のなんかね、うん、あの雰囲気みたいなのもね、やっぱ知ってる人って限り、いや、だって限られてるわけじゃないですか。98年の時ってワールドカップを知ってる人って日本の中に誰もいないんです、ね、だって初出場なんだ、はいはいはい、そうだからね、J リーグにやっぱり経験した選手 いたはずなんですよ、はいはいはい、ピクシーだったりとか、 ああいうところでどんな大会かっていうのをちょっと聞きたかったなっていうのは、実際選手の側でもありましたか。いや、僕は聞きたかった。あ、だから言って全部がワールドカップなんだって思いつつも、はい、うん、あ、こういうもんなんだな、こういうもんなんだなっていう感じでしかない。なんか結構だって経験したことないんだもん、そうですね、全部初めてですね。メディアとか一般のファンの間だと、うん、ほらジーコに話聞いとけよみたいなのありましたけど、うん、あ、意外と選手とかでもそういうこと思われたりとか、僕は思いましたね。あと僕は、まあ、ちょっとね、もう長くなるんでやめますけど、あのフランスのチームと練習試合で、はいはいはい、相手側に入って、そう、フランスの攻撃を受けるっていう、フランスのね、社会人チームのね、あのゴールキーパーが欠席したのか怪我してできないかっていうところで、うん、岡田さんに呼ばれて、小島、悪いんだけど、相手チーム入ってくんねえか、ね、すごいですよね、それ。何それ。意外と楽しかった。ですよね。うん、フランス人の味方、全員、で、岡田さん以外全員外人なんですよね。そう、フランス人なんですよね。フランス人にこう、支持するんですよね。そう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 。なんだけど、フランス語まずできない。うん、英語もとりあえずあの学校の成績から言うとできないって言った方がいい。でその中で、思いっきり日本語で指示を出すっていう、はいはい、もうちょっと見るみたいな、はいはいはい、
ただ手をこういうふうにやると声を出すと見るんで、うん、あこっちに人がいるんだなっていうのは、あの見てくれたり伝わるんですね、うん、あの指示の重要性とかね、あの声の重要性はそこで確認する。僕もまあね、サッカーやってて控え組だったりとかして、うん、公式戦出れないで、うん、大会に行ってるんですけど、なんか練習するとか、うん、走ってトレーニングするだけとか、うん、まあ、そういう経験が結構あったんで、やっぱりそういう違った刺激があるといいのかなって、まあ、次元が全然違う話なんですけど、ワールドカップ行っての話なんで。まあでも多分ね、よく言われるのは、よくそういう風にしてなんか何自分の出るチャンスがもうその時点で3番手じゃないですか、はいはい、っていうのを受け入れましたねって言われたんですけど、まあ、あそこにいるとやっぱり日本のチームのために僕は何ができるんだろう、うん、で対戦相手で入って僕が頑張ることによって、はい、彼らがその危機感を覚えてもっと努力しなきゃって思ってくれれば、それはそれで日本にはいいことだしね。そうですね、うん、やっぱり、まあ、自分の経験としてもなかなか日本代表の攻撃を受けるって、うん、そうですよね、どっかの代表チームのレギュラーになるか、うんうんうん、練習ゲーム本当に紅白戦みたいなもんじゃないと、うんうん、なかなかないんでね、はい、なかなか面白かったですよ。すごい経験。まあ、やっぱりね、俺がレギュラー取ってやるっていうハングリーな気持ちも当然大事なんですけど、うん、今の小島さんみたいにやっぱチームを支える、ね、うん、立場の人っていうのは、まあ、若き川口選手と奈良崎選手10歳違ったんですよ、ね、当時2人いますからね、うん、やっぱり僕は50でまだ40でしょ、あの人たち。そうですね、まだ現役やってるの信じらんないよ。はい、ありがとうございます。すいません、ちょっと僕が延長させてしまいまして、どうしてもこの話は聞きたくてすいませんでした。うん、ここでエンディングなんですけど、あ、うん、広告紹介しなきゃいけないんだっけ、これ。ごめんなさい、広告は、1件入っていただいてます。はい、あ、七七さんなんですけれども、うん、小島信之さんのお声が好きですという方からメッセージいただきました。ありがとうございます。僕、自分の声がどんなのかってあんまり意外とよく分かってない。でもテレビとかだいぶお出んなテレビ、あんま自分の番組見ないんで。あ、そうなんです。自分の声が人にどういう風に聞こえてるかってあんまよく分かんないです。僕はほら、骨伝導でしかここに入ってこないから。僕の聞いてる声と皆さんが聞いてる声って違うんですよね、はい、ね、実はね。はい、ということで、まず、告知からいこうか、ね、はい、じゃあ立花さんお願いします。はい、私からの告知です。ですね、FC 東京対ヴァンフォーレ甲府戦の、はい、立花ゆりか応援バスツアーが10月15日にあります、うんうんうん、すげー、はい、そうなんですよ、すげえ。FC 東京の応援番組でまたやってまして、はいはい、それで初めて応援バスツアーに行くということで、すごい、はい、調布発着となっております。はい、調布なんだ。はい、やっぱホームタウンなので、そうですね、はい、はい、ぜひ一緒にアウェイに乗り込みましょう。はい、絶賛、受付中ということでよろしくお願いいたします。はい、うん、はい、それから小島さんは告知っていうのか。告知あんまないですね。多分ブンデスの、はい、今日結果を知っちゃった僕、なんとなく結果を知らないように今日まで頑張ってきたんですが、今日ニュースで結果を知ってしまった原口と香川のゲームを今度解説します。知っちゃいましたね。すいません、失礼いたしました。はい、大丈夫です、はい、よくあることです、はい。いろんな番組に、ね、お出になられているので、はい、小島さんの、ね、お姿は、ご覧になる機会も多いと思いますので、ぜひ、はい、声だけですけど、はい、見ていただければと思います。で、番組からの告知、これ番組からの告知下でいいの、これ下でいいんだよね、下のところでいいんだよね、明日の話でいいんだよね、これ。はい、はい、明日は、応援だ、日本代表応援ウィーク2日目ということで、日本代表応援ウィークパート2、山本博史が語るもう一つのアジア最終予選をお送りしますということで、はい、元 NHK アナウンサー、現在法政大学の教授されていらっしゃる、山本博史さんをお招きし、メディアから見たアジア最終予選&日本代表というテーマでお届けします。ドーハの悲劇やジョホールバルの歓喜の実況、ドイツワールドカップの現地レポーターを務めるなど、長年にわたり日本代表の戦いを見てきた山本さんに、実況アナウンサーだからこそ知るエピソードや数々の名実況についてお話をお伺いしますという、これお礼がやる小松なんですけど、明日の MC は俺がやる日なんじゃないかな。はい、聞きたいことがいっぱい。小島さんは山本博さんとのなんか思い出、NHK で、はい、一緒に、はい、お仕事ご一緒させていただくことがありますし、はいはい、
女子のワールドカップとか、はい、そのワールドカップ行くと、うんうん、山本さんね勝手に来てあのドイツですよ、はい、車で来るんですよ。車で来る。そうだから現地滞在長期滞在で自分でもう車を運転してその辺を移動するっていう、はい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 、とんでもない人ですよ。すごいな。もうサッカーの試合があるところには山本浩ありですから。へただねあのドイツのしかもミッションの車だったんでははは坂道で演出としてみんなで大丈夫かうん、すごいですよ。あの山本さん、はい、山本博さんにお話をお伺いします。MC は、小松、アシスタントはドロップからみさみさ登場ということになっています。本日の番組、まあ、以上なんですけれども、小島さんありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。いかがですか、こういう番組の、ウェブ番組という形なんですけど。あの言ってはいけなさそうなところもね、ついついちょっと出ちゃうんで、まあ、面白かったのは面白かったんですけども、終わって多分ね、マネージャーさんに、あそこ言わない方が良かったんじゃないですかとかって言うのがちょっと心配です。なるほど。面白かったです。はい。はい、すごい。ねえ、皆さん、それでいいんですいやいや、皆さんに良くても、多分、次以降、なんか一切のメディアから俺が消えてた場合があるから、あの、そこはもう本当に、すごい普通のことしか言わなくなっちゃったりとか、次回。はい、ありがとうございました、本当に。はい。ぜひ次回、はい。次回あるんですか。あれば、はい。本大会とか出場決まった暁にお願いできればと思います。ぜひよろしくお願いします。立花さんもありがとうございました。ありがとうございました。はい、最後に小島さんから日本代表へのメッセージというか、はい、まあ、これご覧になってるその日本代表ファンの方も含めたところで、はいはいはい、メッセージをこういただきたいと思います。代表選手にはもう厳しい現状だと思いますけれども、これを勝ち抜くとね、もっとこう手に入らなかったものっていうのがもう入るような気がします。うんうん、はい、サポーターの皆さんにはそういう選手をね、うん、100% バックアップしていただきたいなというふうに思いますので、うん、はい、みんなで戦いましょう。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。はい、ね、本当に小島さんおっしゃった通りで山本さんも多分明日おっしゃると思うんですけど、みんなで一緒に戦うという、ね、うん、気持ちでワールドカップ31日、ね、予選迎えましょう。本日は皆さん本当にありがとうございました。番組をご覧の皆さんもありがとうございました。それでは明日12時にまた番組お会いしましょう。それではさようなら、ありがとうございました。